今台風がまた新たにできておりまして、台風トカゲトカゲさんが日本の沖を登っていっております。なんか東日本の方ですかねの沖をこう今通ってるみたいで、22日に発生したんですよね。でこう四国というか徳島南部高知東部も若干波が上がって、おおちょっと明日明後日上がってくるのかって思ってたんですけど、23、24上がらなかったですね。なんかそのまんまトカゲさん向こう行っちゃったんで多分今回の台風は期待できないと思います。それでもちょっとは届いたんで、ほんで結構綺麗な波なんでよかったですということで今回の台風はこういう感じでございました。本日も最後までご視聴いただきましてありがとうございました。失礼いたします。